こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。ようやく F2 戦闘機次の戦闘機開発に着手している日本だが、その状況は未だ先が見えてこない。それに未だF-22 と F-35 のイート、コトリステルス戦闘機の開発を米国が提案しているのも事実。日本独自で次世代戦闘機開発に臨んでいることは無論誰しも分かっているが、F-2 戦闘機の二の舞にだけはならない。それに F-3 戦闘機を逆に米国に売るなんてことも可能だろうが、米国は独自で第6世代戦闘機開発を開始している。では、周辺国でも一番米国と友好があるのは台湾ですね。その台湾に F3 戦闘機と潜水艦をと考えてしまう。今、極東アジアの構図を考えると、やはり日本と台湾の協力体制は強固にしておく必要が出てきている。台湾側にもいろんな中国との問題もあり、さまざまな妨害を受けている。だが、米国の強力なプッシュで、近年、その中国との関係も断絶でき、そうだ香港などを見ても同じ二の舞に庭と考えるだろう。さて、その F3 戦闘機の計画を話していこう。2020年3月、日経新聞市場において、日本の戦闘機開発についての記事が掲載され、この内容が、いわゆる F3 戦闘機と呼ばれている同計画がアメリカとの協業となると報じたものであったため、大きな注目を集めた。ここではこの F3 戦闘機開発計画について、これまでのアメリカ側からの提案にあったような F-22 ラプターと F-35 ライトニング2戦闘機の折衷案などではなく、一から開発される模様だと伝えられた。その直後、今度はイギリスのジェーンズ市場において、日本の次期戦闘機計画の相手先は未だ未定であるとした先の日経新聞の記事と相反した内容が報じられることになり波紋を呼んだ。この2紙の報道の真偽のほどについては、今現在の段階で確かめる術はなく、政治的な側面や関係各所の利害関係など多面的な要素から両者がそれぞれに真実を含むのかも知れないが、白黒の判断はつけられない状態だろう。ただ、個人的には、現在の F2 戦闘機の導入に際しても、結局アメリカの F16 戦闘機を開発のベースとした経緯などから、やはりアメリカとの共同開発を行う可能性が優位であることに、ほぼ確定ではないかと思われる。ここにはジェーン氏はイギリスのマスコミであることもあり、自国が進めている次期戦闘機開発のテンペスト計画への日本の参加を推奨したいと考えているのではないかといううがった見方も頭をよぎってしまう。2019年末にはアメリカのマスコミでも日本のテンペスト計画への
参画の可能性を示唆した記事が見られ、この計画のメリットは、日本が必要と考える機能をオリジナルとして取り入れた仕様とできる点にあるのではと感じられる。これは、広い領海と、それに準じた領空を併せ持つ日本において、現在の F2 戦闘機でも、ベースの F16 戦闘機の機能に付加するため機体を大型化させた事情もあったことが、ある意味説得力のある指摘なのかもしれない。それでも、実用のめどとして、日本の F3 戦闘機計画が2030年前後からの配備を目標としていることに対して、テンペスト計画は、早くとも2035年前後にあるものと予想されるため、時間的な点では、やはり問題と言えそうだ。日本の独自の動きとしては、実証実験機となった通称、新進が、テスト飛行を終えているが、ここで開発された IHI 社製の機関部を発展させたものが実用化に向けてさらなる研究が行われているが、これが今後どのように活用されるか定かではない。そして現在の戦闘機の性能を左右するレーダー関連の電子機器など、アビオニクス分野でもやはりアメリカ製の兵装に準拠したものが求められることは想像に難くないので、現実的には日経新聞の報道が理にかなっていると思える。ただし日本の国上にあった空対艦や空対地兵装を担い得る戦闘機ということになれば、本来独自開発することで限りなく理想に近づけるのだろうが、今や一国で戦闘機開発を完結することは限られた国しか実現できそうにない。一方で最も懸念されているのは、仮想敵国である中国の軍備拡張とその展開スピードの速さに伴う脅威の飛躍的な高まりだということができるだろう。中国は今や少数である自国のみで戦闘機を開発・配備できる国力を身につけており、その航空機の中心戦力である J20 ステルス戦闘機は、このペースで増えていけば2030年頃には約800機前後にまで増加する可能性もささやかれている。 J20 は機体前方に取り付けられたカナード翼から絶対的なステルス性能という観点では、アメリカ製の F-22 ラプターや F-35 ライトニング2に劣ると指摘されているものの、その数を考えれば過小評価はできないだろう。さらに、機関部に関しても、2019年11月には新型エンジン搭載型の J-20 の存在が示唆され始め、こちらも従来型で劣るとされていたステルス性能を向上させたものではないかと見られている。そうした日進月歩の改良の進展とその行動半径から、台湾では実際の武力侵攻もあり得るのではないかと危惧され始めているようだが、日本の場合、一足飛びにそこまで行かなくとも、
かつて F-15 イーグルを配備することで優位にあった状況は確実に失われている。それでも、現代において直接の戦闘機同士の戦闘など発生する可能性は極めて低いと思われるが、アメリカの軍事力をもってしても、相対的な西側諸国の軍事的プレゼンスは、凋落していることは間違いはないだろう。日本の F3 戦闘機計画をはじめ、世界各国の第6世代戦闘機においては、無人機の実用化が大きなポイントとなりそうだが、無人機ゆえに、実際の戦闘が起こる可能性も逆に高まるのかもしれない。そう考えると、戦闘機開発と同時並行で進めるべきは、敵のシステムを無効化する電子専用の航空機や、長射程の巡航ミサイルしかないのではないかとも感じられる。